どうもシュートです。さあ今回もイフトボールアプリの動画撮っていきますけれども、今回はまあ今メンテ期間中ですけれども、まあ2023で登場した週刊 FP の全選手でまあちょっと最強ランキングの動画の方を撮っていこうかなと思います。まああくまでめちゃくちゃ僕の独断と偏見ですし、まあ2024になってこの選手たちがめちゃくちゃ強いかどうかっていうのはまだわからないですけど、まあ能力も強いですし2024でも使える選手たちになってるんじゃないかなと思います。まあ評価はいつも通りこんな感じとなっておりまして、あくまでゲーム内での評価ですし、僕の独断と偏見で決めておりますので、そこら辺はご理解ください。では今回は2023で登場した週刊 FP の全選手の中から1位から10位で紹介していこうと思いますけれども、ちょっと惜しくも外れてしまった選手たちも何名か紹介しておこうかなと思います。で、惜しくも外れてしまった選手1人目はムシアラですね。まあこの選手はやっぱりね、身長が183センチなんで結構デカめっていうところ、そこがちょっと操作性悪いですっていう人もね結構見かけますし、僕もめちゃくちゃ使いこなせるかって言われたらそうでもないんで、ちょっとこの順位にしました。まあスキル的にはね、ダブルタッチ、ワンシュー、コンカ、ワンパ、スーパーサブなど結構いろいろ持ってて、 DS110 の能力はだいたいこんな感じと、まあだいたいスーパーサブ発動したら誤差はありますけどこんな感じの能力で使えますし、まあ相当ね強いっちゃ強いんですが、ちょっと人は選ぶかなって感じなので今回はギリギリ落選にしました。では次2人目はデウロフェウですね。この選手に関しては別に身長的には問題ないし、能力的なバランスのところで言えばもう超強い。起用法的には右ウィングが一番強いかなと思ってて、まあダブルタッチ、アウトスピンキックあるんで、エグってコンカも打てますし、ピンポイントクロスあってフライパスもね87あるんで、まあめちゃくちゃいいクロスも上げれるんすよ。理想的な選手ではありますが、まあ惜しくも10位ぐらいには入らなかったかなって感じしますかね。では3人目はグリーズマン。この選手は自分で使えてたらもうちょっと評価変わってきたんかなっていう感じしますけれども、 CF でバグ強化で登場してて、まあ裏総合値的には100までいくと。でまあ TS100 の能力見てもほとんどが緑ですし、まあスピード瞬発力の若干の低さっていうのは感じますけど、無印OMF で使えてダブルタッチ、ワンシュー、ワンパス、スルパス、スーパーサブ持ってるんで、まあめちゃくちゃ強いっすよね。本家アウトスピンさえあればまあなんか使わなくても10位以内にしたかなって感じはしますけど、まあ逆足精度普通っていうところであったり、まあ実際に使ってみての感触がないんで、ちょっと今回はギリギリ落選にしときました。でギリギリ落選ラスト4人目はギュンドアンですね。まあこの選手はやっぱりね、無印 OMF で使えたらめちゃくちゃ評価は高かったかなと思います。まあスピード瞬発力とかボディコンそんなにないですけど、これだけの足元能力あって、まあ裏総合値も102までいきますし、決定力とかも高くて、ダブルタッチ、ワンシュー、コンカ、ワンパ、アウトスピン、キック、スルーパス、まあ無印 OMF で使えたら持ってて欲しいスキルほとんど持ってるんで、まあちょっと4141とか4123の OMF を CMF に変えて使うってなったら、ちょっとボックス2ボックスっていうところが守備頑張って戻りすぎちゃうかなと思うんで、無印 OMF できたらもうトップ5ぐらい入れたかもね。ではここからはランキング見ていきましょう。まず10位はビルツですね。まあこの選手僕当てて使えてはいないんですが、やっぱりリンクフォワードなんで無印 OMF で使えるっていうところであったり、この選手で明確に上げられる欠点といえばワンタッチシュート持ってないぐらいなんですよね。 DS110 の能力はだいたいこんな感じで、まあトップスピードのドリブルも速そうで、パスも上手くて、決定力もワンシュー以外はいい感じと、まあほんと使いたかったですね。まあさすがに10位以内には入れるべき選手かなと思いました。では次9位はケシエですね。まあ正直ね、あんまり使ってる人見かけないですけれども、この選手なかなかにぶっ壊れてますね。で僕最近よくね4222の2ボランチ使ってましたけど、もう2ボランチで守備固めする際にはもう本当にもってこいの選手で、まあ、ちょっと TS110 の能力見た方が分かりやすいんですが、だいたいこんな感じで、まあめちゃくちゃバランスいいじゃないですか。でさらにですね、スーパーサブ持っててコンディションは波も小さいなんで、まあ、ほとんど調子普通状態で使えるんで、まあ誤差はありますけど好調状態のだいたいこんな感じの能力で使えると。で好調も一応 32% 引くんで、たまに絶好調時のこんな感じの能力で使えるんですよね。まあ、カーブとボディコン以外全部緑いってますし、守備できてパスとかドリブルもそこそこできて、フィジカルで相手も潰せる。でワンシュー持ってるし、ミドルあるし、マンマークインターセプトもあって、チェイシングとかもあるんでガツガツいってくれると。まあ、ちょっとサウジアラビア行っちゃったんで今のところライブアップで C 固定の選手にはなっちゃいましたけど、2ボランチなら絶対ベンチに置いておこうと思ってます。では次8位はライブレサラーですね。これはまあワンパ版ですが、まあワンパないやつでもまあ同じぐらいの順位かな。まあどっちかって言ったらこっちの方が強いです。まあ、この選手はね、復刻でやっと当てれてずっと使いたかった選手なんですけど、ちょっとだけドリブル能力が85なんで、ちょっとトップスピードのドリブル若干遅いかなっていう気がしましたが、まあそれでもフィジカルで押しのけて前進する力あるし、決定力もワンシュー以外はねさすがのものあるんで、まあ、本当にワンタッチシュートさえ持ってたらもっともっと順位は高かったかなって感じしますね。 TS110 の能力はだいたいこんな感じで、まあパスも上手いっていうところもいいし、ワンシューさえあれば理想的なラインブレーカーだったと思います。じゃあ次第7位はフォーデンですね。まあこの2列目フォーデンはめちゃくちゃ
ちゃ人気だと思います。使ってる人も非常に見かけますし、まあ、やっぱスキル追加が優秀すぎましたね。ワンシュー効果ピンポイントクロスが確か追加されたんで、完璧なスキル強化されてますし、 TS100 時の能力はだいたいこんな感じで、まあ、フィジカル面であったり守備面っていうのは弱いですけど、まあ、ほとんどがもう85以上の能力、これだけドリブラーな能力してて、まあ、パス数値低いですけどワンパスルパでカバーできて決定力も高いっていうのはなかなかいないんで、まあ、身長も低いですし使用感的にも唯一無二感がある選手なんじゃないかなと思いますね。これからも使うことになるでしょう。じゃあ次6位はエイズですね。僕はちょっとね弱い方しか持ってないんですけれども、まあ弱い方から順当にプラス 1,2 ずつぐらい強化されてるこっちのエイズは向こうでも強いんで、そりゃ強いだろうなと。まあ何が強いかって言ったら、まあかなりドリブラーな能力しててフィジカルが75あるんで、まあ、身長低めですけど結構相手ねフィジカルで押しのけて前進するドリブルもできて、でダブルタッチらしくアシュラコントロールあるんで特殊ダブタでもかわせますし、パス面もスキルはないですけど全然数値高くて、決定力も81ですが、まあワンシューとかアウトスピン持ってるんで、まあより決定力は高くなるかなと。 TS100 時の能力はだいたいこんな感じで、まあ OMF で使うにしても左ウィングとか左ハーフで使うにしても相当いい選手かなと。まあ左側で使うときはちょっと根下がないんでそこは気をつけないといけないですが、まあどっちかって言ったら根下がないのをカバーできる右側で使う方が OMF とかでも強いかなと思います。じゃあ次5位はデヨングですね。まあ正直もうちょっと順位上に持っていこうかなと思いましたけれども、まあまだまだ全然使えてないっていうのもあるし、まあレアさ的にはね総合値も裏総合値で104引くんで、今回のランキングでもトップ2ぐらいの選手なんですが、まあ個人的になんですけれども、ちょっと2ボランチ以外ではあんまり万人にはおすすめできる選手ではないのかなと思うので、まあこのぐらいの順位に抑えておきます。まあでも能力的にはねこれだけ守備できて足元能力全部90超えっていう選手は本当にいないんで、ガチで唯一無二の能力してますし本当にレアなんですが、まあスキル面がちょっと残念かな。これだけ守備能力あるのに守備スキルが1個もないんで、まあマンマークインターセプトブロッカーとかもついてたら、まあ1位にしてもおかしくなかったかな。まあでも4141とかの 1DMF であったり、まあ前の OMF のところを CMF に変えても、まあ使えないことはないと思うんで、まあちょっと身長でかい選手特有のドリブルの感じとかそういうのを掴めるようになったら結構前目で使っても、まあワンシューはないですけど強いとは思いますね。では次4位はモドリッチですね。まあやっぱこの選手の方がデヨングよりもスカットに入れやすさはあるかな。デヨング同様2ボランチでも全然使えるし、やっぱり無印 OMF で使えるっていうところがこのモドリッチの特徴かなと。まあワールドカップの時にバグ強化で登場して TS100 時の能力はだいたいこんな感じで裏総合値102まで行く、本当にバグ強化が登場しちゃいましたね。まあやっぱり4141とか4123の 2OMF だったら足遅い選手っていうのも全然使えるんで、これぐらいのスピシュンでも全然使えるし、ボディコンとかボールキープドリブル面高いんで、まあ扱いやすさも非常にあるんですよね。瞬発低くても、で守備も前線からやってくれて、まあワンシューはないんですけど決定力そこそこ高くて、まあダブルタッチミドルワンパアウトスピンキックスルーパスなんかもあるんで、まあ個人的には右側の OMF で非常に使ってましたかね。根下ないんでちょっと左側では根下外すかなって感じはしたんで右側でよく使ってました。まあ復刻で取った人も非常に多いと思いますし、習慣の中では一番レベルで使われてる選手だと思うんで、まあまあランキングに入れなきゃダメだよなっていう選手ですよね。では第3位はムバッペのこのスルーパスがスキル追加されたバージョンのやつですね。まあ2列目ムバッペであったり他のムバッペも能力値っていうのはえぐいですけれども、ちょっとこのムバッペはスキル追加できなかったあの時代のこと考えたらちょっと本当に強すぎたかなと思いますね。まあ今でも全然このムバッペだったら僕はガチスカで使えるレベルだと思ってますし、やっぱね前線の CF の選手がワントップとかツートップでもそうですけどスルーパス持ってるとサイドの選手にめちゃくちゃいいスルーパス送れるんで、やっぱこのムバッペぶっ壊れてたかな。 TS100 時の能力はだいたいこんな感じで、まあフィジカルとかも77とか行くしグランダーパス80行ってるね。まあ週間の選手の中では僕も一番使った選手、900試合ぐらい使いましたし、能力のバランス的にはねパスとかフィジカルここまで上げたら普通のムバッペビッグタイムとかショータイムもそうですけど決定力とかドリブルスピシュンこんなに上げれないんで、もうバランスよく CF でスルーパス持ってるムバッペ使いたいってなったらこのムバッペが一番強いと思いますね。では次2位はラファエル・レオンですね。まあ僕はこの2列目からの飛び出しの OMF 適正のやつ持ってないんで、サイドハーフの最初ぐらいに登場したレオンの週間 FP しか持ってないですが、まあこのレオンやっぱりスルーパスがついてるんでレオンの中ではトップかな。でも他のレオンでも正直同じぐらい強いと思います。まあやっぱりね他の選手とは違って身長が高くて扱いにくそうなのにもかかわらずフィジコンボディコンがめちゃくちゃ高いんで、ドリブルとスピシュももちろん高いですけど相手センターバック寄ってきても簡単に押しのけて前進して裏抜けとかも全然邪魔されずゴール前まで簡単に行けちゃう選手なんで、まあ一人だけなんか別のゲームやってる感じがしますよね。 TS 役
ージの能力はだいたいこんな感じで、まあスーパーサブを持ってるんで誤差はありますけど、だいたいこんな感じの能力でほぼ毎回使えると。まあレオン持っててスカットに入れないのはなかなかもったいないんじゃないかなと思いますね。まあ今はレオンで言ったらビッグタイム一強の時代ですけど、まあ持ってない人だったら習慣でも全然いいと思います。ではラスト1位、まあなかなか分かってた人も多いと思いますが、リンクフォワードメッシですね。やっぱりこの選手のこのバグ強化、なかなか超えれる選手はいないんじゃないかなと思います。4141であったり4123の OMF っていうのは無印が一番強くて、かつスピードとかそんなになくても全然戦えるポジションなんで、やっぱ足元能力であったりパス能力、扱いやすさとかが大事なんですよね。ではモドリッチ以上に扱いやすさ持ってて、身長も低くて決定力も95まで TS100 時にいって、ワンタッチシュートも持ってるんで、まあほんと完璧な無印 OMF なんですよね。まあ、この選手はワールドカップ優勝記念の無料配布されたメッシでも無印 OMF で同じぐらい強いんですけど、まあ、能力のバランス的に言えばこっちの方が圧倒的にパスとか決定力高くできるかな。裏総合値も104までいきますし、スキル的にもダブルタッチ、ワンシュー、コンカ、ミドル、ワンパス、ルーパスのいつものスキルだけでなく、ピンポイントクロスもついてるんで、フライパス90とピンポイントクロスでえげつないクロスも上げれますね。2024でもバリバリ使っていける、というか環境変わっても絶対に使っていける選手だと思います。まあ、無印 OMF だけでなく右ウィングでもまあちょっと足遅いけど全然やれると思うし、リンクフォワード気にならなければ CF でもバリバリ強いんで、ガチ最強の選手ですね。それでは今回ここで週間 FP 全選手の当たりランキング、最強ランキングの動画の方やっていこうと思いますが、いかがでしたでしょうか。まあ、ここに関してはほんと個人差がねなかなか出てくる部分だと思うんで、ぜひよかったらねコメント欄でこの選手もめちゃくちゃ強いですよとか、この選手週間で当てれてよかったですって人いたら、どしどしコメント欄に書いていってください。まあ、基本的に今回登場した選手たち、ほとんどバグ強化の選手たち、バグ強化してないのはムバッペぐらいだったんで、まあ2024でもこの選手たちを超えるバグ強化の週間 FP をぜひ期待したいところですね。それでは今回ここで動画の方やっていこうかなと思います。チャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。ご視聴ありがとうございました。